川越駅ですね、ここ川越駅、時の鐘です、これ小江戸川越時の鐘懐かこれね、有名です。今日ね、今川越にいるんですが、こんな感じですね。そう、小江戸川越時の鐘、ね、川越の思い出、ずぶる、ね、皆さんも川越行かれたらどうでしょうか。小江戸川越ですよ、小江戸川越。こうね、この街並みが好きでね、ちょっとね、たまに、来たりするんですよ。これね、まあ、いろいろね、神社もあるしね、こう滝院とか、まあ、いろいろありますよね。川越はね、有名なところ、まあ、時の鐘ね、これ有名ですよね。熊野神社、川越熊野神社有名です。蓮華寺も有名ですね。はい、いや川越ね、思い出、成田山川越別院っていうのがあるんですね。歴史ある小江戸、ね、川越を込めてということで、こんな感じです。すごいですね、こんな感じで、これがね、多分100分の1ぐらいだと思いますね。こっから登るのかな、こう登って、おーすごい、作りはでちゃんとしてますね。でもね、これが川越時の鐘ですね。はい、素晴らしい、こんな感じです、ね、皆さんもお時間ありましたら川越ね、ぜひ行ってください。これ素晴らしいですよ。川越ですね、はい、川越時の鐘です。はい、ご視聴ありがとうございました。それではね、最新情報、ためになる情報もね、発信していきますので、よかったらチャンネル登録お願いします。それじゃ、ご視聴ありがとうございました。お客様にお知らせいたします。こちらの観察は、でも結構精密にできてますね、これね、めちゃくちゃ面白いです。時の鐘ですね、川越。请前往